ちゃいいじゃんこれ。お仕事の道具を買うってのは高いね本当に。おお、最高じゃない。新しい子のために買った廃校機のインパクトが届いたぜ。イエーイ。すげえ。おお、いいね。買っちゃったよ。廃校機のインパクトレンチめっちゃいいじゃんこれ。おお、すごい。こんなんやったら、こんなん渡したらもうバンバンやってくれんじゃないこれ。すごい。めちゃくちゃいいなこれ。